ガタン。深夜のオフィス。一人残業をしていた俺は隣の部屋から響く異音に気づいた。誰か残ってるのかと不審に思い、隣の部屋を確認しに行く。しかしそこには誰もいない。ただ資料が乱れていたので風で倒れただけだろうと自分に言い聞かせ、デスクに戻った。それから数分後、またガタンと音がした。先ほどよりも大きい。今度は慎重に隣の部屋へ向かうが、やはり誰もいない。気味が悪くなり、さっさと仕事を終わらせて帰ろうと決心した。帰り支度をしてふと振り返ると、隣の部屋のドアがゆっくり開いていた。だが俺のオフィスに隣の部屋なんて存在しないことにようやく気づいた。